なんだろうな、多分分かってるんでしょうね。なんかぴったりこちらの業務分かってはまった提案をしてきてるんあ、で、まあ、そうですね。だからこっちもスッと入るのかもしれないんでしょうね。だけど。なんかレベルが違うなって。西さんとかは日本語だし、こっちの業務もポスでいろいろ知ってるはずなのに、なんかピンとこないところがあったりそうすね。る。なんかそこはちょっともう実力の差なのか。ですね。まあ結局のところやっぱその NEC さんとかはあれなのかな、やっぱりそのね、ソリューションの方と営業って形で分かれちゃってるから、どうもちょっとこう、なんかちぐはぐな感じやっぱ出ちゃってるよね。日系の会社さんどこもそんな感じを受けまそうすでよすね。ね。あと、何が注意したんですかっけ、さんは。もはやもうなんか要求ドミシみたいな感じ。なんかもう熱意というかテンションがもう他の会社とは明らかに違う感じですか？まあ、ここはちょっともうないかなとは思ってますね。システムなのかなと思いました。そうですね。多分全くほぼわからないっていう感じですよね、向こうも。もっと小さい規模のビジネス向けがでメすイね。ンなんだろうなっていう感じはしましたね。なので、例えば今後フィリピンとかそういうピンポイントで他の国に出ていくときはこういうサービスを最初入れるのがやりやすいのかなっていう気はしました。そうですね。でも逆に僕今日多言語ができるんだったら別に金長さんいけんじゃんとか思っちゃって。そうなんですよ。で、ちょっとそれも今横では考えようと思ってるんですけど、あれだったら別にほぼ業務網羅してますっていう話になってくると、なんか別に各国でも使うんじゃないと思っちゃった。なんなら例えば日本で今度子会社ができるときはこれ全面的に入れてみるとかもありかもしれないし。さっき豊永さんとそういう話。ぐらい、まあそのぐらい、まあ網羅性はあるんだと思うんですけど、まあ少なくともその他の国に対しては結構、なんかこう、意外と簡単に横転できるぐらいのものなのかなっていうのはちょっと、あった認識が出たって感じはい。あとちょっと来週に日が空いちゃいますけですど、ね。バイシェン、ここは、まあ、EC のアパレル専業っていう感じのそう感ですね。じ。期待はしてますけど、陳さん的には紹介いただいた中では有力なのってもともとどこの想定だったんですか？ショッピー X と金鳥が有力かなとちょっと思ってたんですけど、確かに内容的にはこの2社はちょっとまあ今限日の定2で社すですね。ね。今日の2社はどちらも。ですね。網羅性かつ柔軟性で評価する。あまり固くするとも、なんというか、一ついじれば全般をいじらなくちゃいけないような設計だとこれも困るし、でも最初からやっぱり網羅性と柔軟性両方こういうそういう持ってるのはやっぱり金城さんが強いなとは思ってます。なので、おそらく今、金鳥さんは一つベンチマークっぽくなると思うんですよ。で、そこをいった中で、網羅性がある会社に対して、他の、例えば、今日の、シャンパイさんか、とかが、どうなのかなっていう、足りてないところを逆に聞いていくみたいなふうにした方が良さそうかなと思ってて。ありがとうございます。これでちょっと、まあ、あと1社ですけど、資料を、比較資料をまとめて、あと陳さんの方の資そうで料すの方ね。で、来月の